国のちゃんぽん食べたいと思います。まずこっちがオットギっていう有名な会社のチンちゃんぽんですね。そしてこっちはおじんをイカのちゃんぽん、こっちもノンシンっていう有名な会社が出してるやつです。じゃあ早速食べ比べしたいと思います。お値段はね、多分日本と大して変わらないですよ。全然高くないし安くもないと思います。でまずチンチャンポンの方がソースとラー油的なスープが入ってますね。でこっちのおじんおちゃんぽんはこのスープの粉が一つ入ってるだけです。でもう火薬はすでに入ってますね。見た目はそんなに変わらないですね。じゃあまずチンチャンポンの方、この液体スープ入れます。スープの粉入れます。こんな感じで入れ終わりました。じゃあお湯入れてきます。こっちのチンちゃんぽんが4分です。こっちのおじんおちゃんぽんは3分です。じゃあ待ちたいと思います。時間来ましたね。おー、なんかね、海鮮のいい香り。こっちも美味しそうです。こんな感じになります。うおっとー、大丈夫。大丈夫です。こんな感じになりました。美味しそう。ちゃんぽん、こんな感じです。で、そして、こっちのチンちゃんぽん。うわ、こっちの方が麺が太いですね。あ、ええ香り。で、こっちのチンちゃんぽんの方に、大丈夫です。このオイルを入れます。こんな感じで軽く混ぜます。はい、完成しました。チンちゃんぽんとおじんおちゃんぽんです。いただきます。じゃ、まずおじんおちゃんぽんから食べます。麺こんな感じですね。普通に細麺というか、普通の太さの麺に赤いスープが。うん、普通に美味しいちゃんぽん。インスタントラーメンですね。うん、スープ結構辛い。でも美味しいです。辛いちゃんぽん。麺の感じはね、まあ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 。じゃあ次にこの麺の太い新ちゃんぽん。本当に結構麺がこんな太いです。さっきのちゃんぽんと全然違う。麺の感じはこっちが好き。こっちの方が麺が太くて美味しい。噛み応えがあります。うん、こっちも辛い。あ、でも美味しい美味しい。全然美味しいです。ちょっとスープ飲み比べてみますね。なんかね、辛すぎて口が麻痺してるのか、スープの味の差がよくわからない。結構辛いな、本当に。ティッシュないのか。スープの味はね、そんなに差がない気がします。まあ、どっちもとにかく辛いって感じですね。でも麺はやっぱりチンちゃんぽんの方が好き。こっちの方が美味しいです。噛み応えがあって、やっぱり太麺がね、私の好みかもしれないですけど、太麺が美味しいですね。で、こっちのチンちゃんぽんはこんなカニみたいな入ってます。うん、カニカマですね。なんか今回これが食べ比べ結構難しいですね。どっちも普通に美味しいんですけど、どっちかが飛び抜けて美味しいってわけでもなく、多分ね、麺の感じだけですね。スープそんなに変わらない気がする。どっちも結構辛めです。でもやっぱりね、ちゃんぽん美味しいですよ。私は辛いの好きなんで、辛いの好きな方いいと思います。やっぱりね、辛いですね、ちゃんぽん。まあでも海鮮の風味があってすごく美味しいですけど、全部美味しくいただきました。これ見てもらっても分かる通り、スープそんなに変わらないですね、見た目も。で、味もそんなに変わらないかなって感じですね。はい。まあでも、私が好きなのはチンちゃんぽんですね。やっぱり麺が太麺の方が美味しいです。あ、それでカロリー紹介しないとダメですね。まずこっちのチンちゃんぽんがこのサイズで300カロリーです。で、こっちのおじんおちゃんぽんのカロリーが305カロリー。普通に美味しいちゃんぽんのインスタントでした。ごちそうさまでした。